秋を迎え、田んぼの稲も実をつけてきました。しかしよく見てみますと、ここの稲の色はあまり見たことのない色をしてますね。実はこれ、この地区の農家の人たちを中心に地域おこしや観光資源づくりのために、葉の色が違う9種類の稲の苗を一般参加者も募って7月に植えたものなんです。田んぼの近くからよーく見ると何かが描かれているようですね。実は今年で2回目の田んぼアートが完成したのです。高さ9メートルのこの櫓の上から見ると、きれいな田んぼアートを眺めることができます。この田んぼアートに描かれているのは、まず南九州市の市の花であるひまわりです。そのひまわりの下には市の名前、南九州となっています。高さが9メートルもある櫓の上ですので、ここからは全体を眺めることができます。男のロマン。そして反対側からはシャレで女の不満と書いてあります。面白いですね。あとこのアートに描かれているのは、近くの田の神岳や日の丸、虹などです。新聞などでも報道されましたので、地区内外からたくさんの人が訪れています。まもなくこの美しい田園風景のあるこの地区も忙しい農繁期を迎えます。